清崎城は越後国区引郡に存在した日本の城、糸井川城とも記される。桃山時代まで存続した勝山城の東に位置する。後の糸井川陣屋はより海に近い。慶長6年、堀州寺によって築かれたと言われる。それ以前に上杉影勝が築いた糸井川城があったとも言われるが、その場所は諸説ある。堀州が海域となった後には、 越後高田藩主、松平忠てるの家臣、松平信州が一万六千五百国で、清崎城主となり、その後、松平信長が継承するも、松平忠てるは改役となる。松平忠政が高田に入法し、舟老の稲葉正重が二万国を領して清崎、城主となった。忠政が福井天皇の後、高田藩主となった。 松平三永の家老の小木田長重が一万四千国で、上代となり、小木田町医は小木田元茂と続いたが、遠方九年に松平三永は海域となり、清崎城も幕府に接収された。その後、天領や糸井川藩として、有馬聖順五万国の時代を経て、教皇二年、糸井川には松平直行が入法し、糸井川藩となり、藩長を、 糸井川神社に構えた。清崎城は、現在の糸井川市役所一帯に築かれていた。清崎神社から、天神神社周辺の池が、水堀の名残と言われる。角川日本地名大辞典15新潟県、松平光長と区別するため、越後少々化と称される。ありがとうございます。